トリスタン教はお歌が上手なんですかでもほらいつも寝てますよね。はあそう見えるだけで本人は詩人だと芸術家派だということでしょうかそういうところは私の知っているトリスタンと同じなんですねではランスロット卿はやはりモテモテなのでしょうかどのような立場であれ 恋花の中心にいるのはわかります。ランスロットといえば紫色の特攻ロマンス。人々を魅了してやまない最強の騎士ですから。アロンダイトの輝きに心奪われる女性も多いのではふむふむ。大体合ってるという顔ですね。まあ、ランスロットはひたすらに一途なので、バカみたいにモテても修羅場にはな。え スロット卿は愛に一途は一途だけど恋は多い節操があんまりないフランス騎士だから常に愛に生きる美女であればとりあえず口説くへえー、そういうのこっちだとありなんだまあでも付き合う付き合わないは個人の自由ですから。 私がどうこう言ってもしょうがないですね人の恋にバイコーンですさて次はガウェインの話ですけどもやっぱりやめましょうあの野郎にはいい思い出がありませんので身長高いし血筋は最高だし人気あるし悩みとかなさそうだし身長高いし アゲコの話なんてしたらまた一日ベッドでカタツムリになるの確実だしはい私のメンタルを考慮してガウェインの話はやめにしますガウェイン教の逸話はまた今度を聞かせてくださいまあどうせバスターな話でしょうけど困ったらすぐカラティーンに決まってます のあ、やば、えっと…いえ、普段通りの私ですよただいまマスターと仲良く雑談中 <noise> あ、えいくら私でも、練習だけでキッチンの食材を使い切るとか… 違う食べたのかという疑惑誰の話でしょうじれったいですねバレンタインの話でしょさっさと予約取ってしまえばもったいつける話でもないのですしカレン先生もちろんそこのお姫様のチョコレート作りに手を貸したからです もっと普通の形がいいのですがもっとささやかなものがいいのですがと頼られてしまって絵本を読んでとせがむ道女のようでしたアルトリアさんは魔術が達者らしく料理も魔術で作られるのですがなぜか出来上がるものがみんな剣の形になってしまうのです横着せずに台所に立ちなさいと忠告したところ 突然鍋に素材意識をぶち込んで煮込む始末できたものはそれはもう立派なろうに出てくる魔女のカでしたなので正しい料理というものを僭越ながらレクチャーさせていただきましたまあそれだけなのですが。 ありがとう、カレンちゃんなんて満面の笑顔で言われてしまったものでその後この不器用な子がうまくやれるかどうか面白う,うんうん失礼ちゃんとマスターに渡せるかどうか気になるのは無理もないことでしょいえご心配には及びません私これでも歴戦の魔術師なのですみませんマスター 今までおしゃべりで時間を使ってしまいましたが、もう少しお付き合いしていただけますかその、バレンタインのチョコレートなどお渡ししたいので。というわけで、シミュレーターというものを使わせていただいて、フランスの草原にやってきましたやったー最新の魔術技術最高 シミュレーター中にシュパッと大切なイベントですから私もかっこつけたいのでいえ冷静になるとあれですよねちょっと気張りすぎですよねでもこういう時のために仕立ててもらった服だしもったいないの精神というかこういう時くらいしか着る気になれないというかケルビーにも衣装っていうか。 何でも、ちょっと悪い癖が出ちゃいましたそれではあ <laughs> めましてマスター日頃のあなたの努力に敬意を表して私からこちらをノクナレアの直上に比べるとほんと些細なものですけど。 ハートの形にすると考えた人は天才です可愛い,いしお得だし楽しいし味も作りもシンプルイズベストまあ私ではそれしかできなかったんですけどへへへ大事なのは豪華さより気持ちいいですから。 最終的にはそれで通るとカレン先生ちゃんも言っていましたそもそも私には豪華な贈り物を用意するすべも資格もありませんこの杖を持ちサーヴァントとなった時点で私にそういった自由はないのです今日はただ何でもない私が大切な友人に感謝の気持ちを送っただけだから なんていうかチョコレートを作ってよかったなその「ありがとうが」はきっとアルトリアが一番欲しかった言葉なので <laughs> とはいえ味はちょっと保証できないけどうまくできたって自信はあるものの。 ここの食事ってすごく複雑だから、あれに比べられるとなぁ、ちょっと消えたくなるかもだなぁ。まあでも、バレンタインは毎年あるそうだし、今回はいまいちでも次があるのです。未来のある世界とは、つまりそういうことなのです。